どうも皆さん、こんきき、今日もアニメレビューの時間だよ。リュウさん、今日私、白髪見つけてんショックや。私なんか、10代の頃から白髪あるよ。白髪染め使ってるよ。若白髪やったもんな。昔はド金髪とかにもしとったし。この年になって、また金髪にしたくなってきたよ。さすがにあかんやろ。お仕事的に金髪は。ダメかな。やめとき、アラサーが金髪は、頭皮にダメージきてはげるで。それは嫌だ。じゃあパーマでもかけようかな。リュウさん、去年パーマかけたのに周りから、かけたの？ストレートじゃんって言われたやん。直毛が憎い。そんなわけで、今日のレビューはこちら。バトルアスリーテス大運動会、リスタート、だよ。これって、なんか昔同じようなタイトルの作品ありませんでした？うん。この作品は、1997年にテレビアニメにもなった、バトルアスリーテス大運動会の続編なんだ。続編、24年前の作品の続編なんですか？びっくりだよね。当時、私もテレビで見てたけど、まさか24年前の作品がリメイクじゃなく続編でやるとは想像もつかなかったよ。新世紀エヴァンゲリオンと同時期の作品の続編はさすがに予想外やわ。ただ、前作を知らなくても問題ない部分が多いし、あくまでファンサービス的に前作のキャラや要素がちらほらあるって感じだね。おう、そこはうまくやっとるんやな。前作知らへんくても楽しめるんか。楽しめるとは言ってないよ。むしろ前作を知らない方がいい。どういうこと？少し話はそれるんだけどさ、もう今年も半分以上が過ぎたわけです。そうやな。冬アニメが終わり、春アニメが終わったって感じや。現段階で私の中での今年のワースト1位は約束のネバーランドシーズン2だったんだ。あれはひどかったな。原作改編、作画も悪い。強引に1クールで最後までやっちゃうって、もうあかんって感じの作品やった。それでも1期があんまり売れなかったから3期はやらない予定とか、いろいろな大人の事情はあったんだろうし、2期の序盤くらいまでは面白かった部分もあったんだ。そんな感じの評価やったな。でもこの作品、約束のネバーランドの2期を超えるひどさだった。なんやと。この作品の1話はまだ期待できたんだ。1話の冒頭、主人公が走り出すシーンから始まる。ブルマというかハイレグっぽい感じにも見える格好で走るからこそ、お尻が強調されてて、90年代のセクシーなシーンの描き方みたいな描写は前作を思い出す感じで悪くないんだ。前作はブルマっぽい感じやったな。90年代特有って感じで、確かおっぱいもプルンプルンしとったな。まあ前作は AIC が作ってて、この制作会社は OVA とかもいっぱい作ってて、老舗の素晴らしい制作会社だったんだ。残念ながら今は制作から手を引いちゃってるんだけどね。あらら、ということは制作は前作から変わってるんやな。うん、制作はアニメーションスタジオセブンだよ。どんな作品作っとったっけ？僧侶と交わる色欲の夜に。まさかの僧侶枠の制作会社か。過去のミニアニメばっかり作ってた時代は割と良かったんだけどね。最近は王様ゲーム、京都寺町三条のホームズとか、作画が悪いことで有名な制作会社だよ。わお。この制作会社は無責任ギャラクシータイラーっていう、90年代にテレビアニメにもなった無責任艦長タイラーの続編的なミニアニメを作ってたんだけど、本当に抱きすべき出来栄えだったんだ。同人以下最低の作品だった。そこまで。うん、本当に最低な作品を作って、この制作会社の印象は私の中では最悪なんだ。リュウさん、無責任艦長タイラー好きやったから余計にやな。さらに監督さんはあのトライナイツの監督、あの令和のダイナミックコードと言われた作品ですか？うん、3話くらいでこの作品やべえなと思って調べたら、制作会社と監督さんがあれでめちゃくちゃ納得してしまったんだ。あかん、これはあかん気配しかせえへん。もうね、シンプルに作画のレベルが低いんだ。前作からキャラデザをあまり変えないようにしているのはいいんだ。少し古臭い印象は確かに受けるけど、そこは問題じゃない。この作品は大運動会ってタイトルにも入ってる通りスポーツアニメなんだ。少なくとも前作は。前作は後で意味がわかるからよく覚えておいて。伏線、まさかのレビューで伏線。前作の内容を軽く説明すると、西暦5000年っていう未来が舞台で、そんな未来の SF な世界観で運動会が行われる。ほう。基本的には前作は熱血スポコンアニメと思ってもらって良いんだけど、最終的にはスポーツ勝負による地球侵略を企む練り星人が出てきたりするんだ。くさ、なんか面白そうやな。うん、ちょっと荒唐無稽というかぶっ飛んだ部分はあるんだけど、丁寧なキャラ描写と熱血スポコンがうまく作用して面白い作品なんだよ。はい。そして続編のこの作品、まず作画が悪いせいで走る姿がクソみたいにカッコ悪い。くさ、硫酸、言葉が荒いで、キッズに配慮せな。いやさ、この作品走るシーンが多いんだよ。大運動会って、まあ簡単に言えば宇宙規模のオリンピックみたいなものなんだけどさ。そら、走るシーンはあるわな。手の振り方とか足の動きとか、スポーツをするシーンでの躍動感ってのがまるでないんだ。
そこまでなんか。まあ、この作品はスポーツはおまけだから、そこにこだわってないんだろうね。スポーツアニメなんやろ？スポーツを描いてるだけで、スポーツアニメと言えるなら、スポーツアニメだと思う。どういうことや？スポーツをしてるシーンの割合が少ないんだ。はあ、だって前作は熱血スポコンアニメって感じでスポーツアニメやろ？そら、SF な部分もあるんやろうけど。あ、ということは、スポーツアニメとしての割合よりも、SF アニメとしての割合が大きいってこと？いや、SF 要素はあんまりない。ええ、もうわからん。この作品、こないだまでやってた東京五輪の闇を暴こうとした作品なのかもしれないんだ。あかん、龍さん、陰謀論者になったんか。1話冒頭、みんなも知ってる金の無駄遣いの塊の、あの五輪会場みたいな会場で主人公が試合をしてるんだ。くさ、あの便器みたいなデザインのやつですか。うん、もう露骨に五輪も意識してる。このアニメの企画が通ったのも五輪便乗みたいな部分はあるんだと思う。似たようなことを監督や脚本家のインタビューで答えてたんだ。まあ五輪絡みでスポーツアニメめっちゃ増えてますもんね。明らかに便乗商法みたいな感じで、どれも基本的に滑ってるけどね。便乗商法失敗しがち。そこまで敗因が五輪のあの会場をパロディしたくらいで、五輪の闇なんて私は言わないよ。主人公たちは大運動会というのに出て優勝者であるコスモビューティーを目指してるんだ。主人公は幼い頃の約束を守るために田舎から出てきて、祖母譲りとも言える身体能力を生かしたキャラクターなんだ。ちなみに祖母は前作の主人公だよ。ああ、そういうつながりがあるんやな。うん、でも知ってたら前作の主人公が出たっていう嬉しさがあるくらいで、そこは別にストーリー的には重要じゃないんだ。なるほど、前作見てる人にはファンサービスって感じやけど、この作品から見た人にとっては主人公のおばあちゃんってだけなんやな。いろいろな事情を抱えるライバルと出会って友情を深めながら、友達でありながらライバルでもある仲間と切磋琢磨して己を磨いていきながら試合を勝ち進んでいくっていう感じなんだ。めっちゃスポーツアニメやん。一方その頃、一方実は大運動会が行われている裏ではテロリストと黒幕が暗躍してる。こわえー、何このキャラ。この世界の月は今長い間内戦状態にあって、それを何とかしようとしてるテロリストな彼女なんだ。選手ですらないんか、ただのテロリストなんか。キャラ濃ゆいな。肝心の試合の描写は序盤から中盤まで1試合5分くらいしかない、下手したら2分くらいで終わる。なんやと。その裏で暗躍するテロリスト、そして大運動会の裏で暗躍している黒幕と、テロリストや黒幕を追う刑事の活躍が描かれるんだ。あかん、スポーツアニメからだいぶ外れてきよった。もうね、この刑事はほぼ主人公なんだよ。え、主人公の出番序盤から中盤までめっちゃ少ないんだ。刑事の方がよっぽど活躍してる。サスペンスドラマなんか。黒幕もめっちゃ面白いんだよ。見て。何これ。明らかに新世紀エヴァンゲリオンの怒り言動とかゼーレを意識したキャラクターです。前作のバトルアスリートス大運動会は新世紀エヴァンゲリオンの翌年に放送された作品ではあるんだ。でもだからって続編で同じような格好のキャラが出てくる意味がわからない。いやでも似た格好をしてるだけやろ。実は黒幕たちは遺伝子操作師と選手を生み出してて、コスモビューティーにさせようとしてるんだ。遺伝子操作はありなんか。その辺のルールはよくわからない。ええ。ちなみに遺伝子操作された選手の名前はエヴァだよ。くさ、あかん、言い逃れができへんくなってきた。終盤になるとエヴァのセカンドチルドレンじゃなかったセカンドが出てくるんだけど、身体能力が高い代わりに暴走するっていう特徴がある。はい、証拠つかんだ。もう言い訳無理です。なんでエヴァのパロディみたいな要素を入れるのか謎でしかないんだ。ギャグでやっているのかマジでやっているのか判断つかないし、そもそもシリアスなシーンばかりだからパロディする意味もわからない。ギャグなのか本気なのかパロディなのか意味不明やな。このエヴァ要素をどう捉えてええんかわからへんもん。この黒幕たちは簡単に言えば IOC 五輪委員会を暗喩してると私は睨んでるんだ。ん？彼らは利権目的で暗躍してる。くさ、いや多分違うで。 IOC は多分健全な委員会や。多分。まあそれは置いておいて、彼らはエヴァの大切な人を人質に取り、反則まがいの遺伝子改造までしてる。悪どいな。そんな彼らはなぜかエヴァにセクハラするんだ。あかん、エヴァって聞くとあっちの方が浮かんでしまって、とんでもない光景想像してもうたわ。エヴァを自分たちの前で裸にさせるんだ。まあ彼らの月祭はエヴァを支配してるってことを描写するシーンではあるんだ。もう小物感がすごい。エヴァの裸を見て彼らの一人がこんなことを言うんだ。母、バナナと同じくらいうまそうだ。いやなんでバナナ。黒幕の一人がなぜかゴリラキャラなんだ。あかん、頭痛してきた。この令和の時代に昭和みたいなセクハラシーンを入れるのは100歩譲っていいとしても、その後のセリフのせいでギャグにしたいのかシリアスにしたいのか意味不明でしかないんだよね。
メインキャラの一人が無理やり脱がされとるシーンやからな。笑えるシーンではないもんな。おそらくはこれ東京五輪組織委員会会長の森喜朗さんの女性に対する価値観を暗喩してたのかもしれない。くさ、龍さんちょっと強引やで。ほんとね、こういうどうでもいい悪役の暗躍とか政治的事情とか世界の事情とか主人公以外のキャラのどうでもいい事情が大運動会そっちのけで描かれるんだ。スポーツアニメとはって感じなんやな。肝心の試合のシーンになってもスポーツアニメとしてまともに描かれてないんだ。どういうこと？終盤6話でトライハーシュという種目の決勝が描かれるんだ。簡単に言えばトライアスロンみたいなものだね。なるほど。そんな大事な試合、メインキャラ全員が用意ドンで走り出さないんだ。えな、なんで？あるキャラは仲間を暗殺するかどうか悩んでる。暗殺？え、あるキャラはそんなキャラを心配してスタートしない。主人公も決勝なのに来てない仲間の心配をしてスタートしない。くさ、メインキャラ全員やる気あるんか？全員が仲間の心配とかそれぞれの事情でスタートしないんだよ。ちなみにモブキャラたちはガンガン先に進んでるのに、メインキャラたちはあーだこーだスタート地点で話し合いをしてる。前代未聞やろ。よういどんでメインキャラ全員スタート地点から動かへんって。いろいろ話し合ってようやくスタートするんだ。よかった、一生話し合いで終わるのかと思ったわ。というか暗殺企んどるキャラはなんやねん。彼女は月の住人なんだ。内戦状態の星で元兵士として戦ってた。そんな彼女のルームメイトであり友でありライバルであるお嬢様は軍事産業のお嬢様で、月の内戦に武器を提供してた。ああ、そういうバックボーンがあるんやな。うん、でも序盤で一応それは話し合い済みなんだ。だけどテロリストになった同じ国の友人が彼女の前に現れて、レース中にお嬢様を暗殺しろって言ってきたんだ。暗殺って隠れてやるから暗殺なんやろ。これレース中とか絶対中継されとるのに。その中でまあそこは大した突っ込みどころじゃないよ。あかん、これ以上に突っ込みどころがあるんか。テロリストが邪魔してきてレースが中断されちゃうし、殺す殺さないで悩んだ挙句彼女は拳銃で自殺しようとする。スポーツ、これスポーツアニメ、レース中に拳銃自殺しようとするアニメってなんやねん。ほんと意味わかんないでしょ。結局未遂で終わるんだけどさ、その後にテロリストな友人が乱入してきてお嬢様とバトルする。バトル？なんかスポーツの試合で白黒つけるってことですか？いや、普通に拳で戦ってた。くさ、あかん、この作品をスポーツアニメって断言でけへん。リュウさんの気持ち分かってきたわ。その後テロリストを捕まえるために刑事が出てきてドンパチし始める。レース中なんよな。レース中だよ。主人公はこんな出来事が起こってることすら知らずに走ってる。あかん、レースよりも気になるところが多すぎるやん。レース中でもこうやって平気でテロリストがやってきて中断したり、いろいろなゴタゴタが起こるせいでまともにレースが描かれないんだよ。そういったゴタゴタがなくてもスポーツアニメを得意の試合中の回想シーンが入りまくるせいで恐ろしくテンポが悪い。もう踏んだり蹴ったりやんけ。多分ね、これも五輪の闇を描いてるんだ。え、スポーツなんてやってる場合じゃない。平和の祭典とは言語道断、世界はテロで苦しんでいる人たちがいるっていう制作側のメッセージなのかもしれない。ちょっと納得しかけた私がいます。終盤一瞬だけまともになるんだ。一瞬だけなん？黒幕の野望を止めるためにも大会を勝ち進んで優勝しようって流れになるんだ。ようやくスポーツアニメになるんやな。各国、この場合は各コロニーって言った方がいいのかもしれないけど、各国の選手が出てきて試合に挑んだりするシーンが描かれたりするんだ。おう、ようやくスポーツアニメになるんやな。そうかと思えば主人公のルームメイトの友人がいきなり棄権する。は、なんで？友人ポジションならメインキャラやろ。うん、メインキャラだけど体調不良で棄権した。リユース、旧作のバトルアスリーテス大運動会はライバルや友人と競い合いながら、主人公が時に挫折を味わいながらも努力し才能を開花させつつ勝っていくっていう作品だった。でもこの作品は違う、政治的な問題、テロリストの乱入というゴタゴタの果てにルームメイトな友人は危険、他のメインキャラもあっさり敗退する。多分尺の都合で。なんやねんこの作品。序盤以外ろくに練習するシーンもないのに、主人公はご都合主義という名の謎覚醒で勝っていく要素もあるんだ。スーパーサイヤ人みたいになっとるんやけど、何これ？神の力だよ。あかん、意味不明すぎて笑いしか出てこうへん。本当に何を見せられているんだろうって思うんだよ。24年ぶりの続編だけど、この作品をスポーツアニメと言い切るのを私の心が拒否してる。大運動会、何それ美味しいの？と言わんばかりにスポーツをしてるシーンの尺が短くて、試合の結果につながるシーンがカットされるところもある。一番カットしちゃいけないところカットしとるんか。ダイジェスト的な展開だったり土名の連続だったり、スポーツアニメとしてのアニメーションとしての面白さは皆無だし、安っぽい作画に加えて安っぽい SE が余計に安っぽさを後押ししちゃってる。なんで
この体の作品って作画だけやなく SE まで安っぽくなるんやろうな。たまにフリー素材みたいなスカスカの SE あるやん。前作を見ていた人たちにとっては何これみたいな作品だし、この作品からバトルアスリートス大運動会という作品を知った人にとっても何これだと思う。誰も理解できへん作品になってしもうたな。そもそも1クールで詰め込みすぎなんだよ。宇宙規模の大運動会、そこに絡む利権まみれの組織、遺伝子操作された人間、宗教絡みの内戦問題とテロリスト、事件を追う刑事、国で謎の病気が流行ってて、その病気をなんとかしようとしているキャラもいるんだ。コロナウイルス的な要素もあるんか。いろいろと要素を詰め込んだ結果、肝心の大運動会要素が薄まってしまった作品なんだ。オリジナル作品でやるならともかく、バトルアスリートス大運動会という作品の続編としてやる内容としては意味がわからないし、話も強引にまとめただけでひたすらに浅い。前作の努力、友情、勝利とは真逆のような展開なんだよ。スポコンアニメやったはずなのに政治アニメになってしもうたんやな。本当に何がしたいんだろうって思う作品なんだ。見終わった後にこの作品の監督と脚本家とかがインタビュー受けてた記事見つけたんだけどさ、その中でこんなことを言ってるんだ。何はともあれ大運動会らしい作品にしなければならないわけですから、そのらしさを可能な限り掴んで共有しましたね。らしさ、らしさってどこなん。わからない。あかん、制作側は一体何を掴んだんや。私はあえてこの作品を2021年ワースト1位の作品と結論付けたよ。おお、まだ4ヶ月あるのに。これ以上ひどい作品は生まれて欲しくないっていう願いを込めてるよ。もともと2021年ワースト1位は約束のネバーランドの2期やったんやろ。それを超える作品が出てきたってことは2度あることは3度あるっていうやん。そうならないことを願ってるよ。ほなまた次回。じゃん。